12月19日のアナ雪は、私がやってきたのは神戸です。今回は清水アナが神戸で歌うマスター探し。するとこんにちは。え、歌いたい？歌ってくれんの？かわいい、二人揃って。え、今何歳？4年生。4年生？イエーイ、ホリデー。かわいくダンス、元気いっぱい小学生や。故郷沖縄を離れプロを目指す女子高生シンガーを発掘。さらに、これはもう神戸に逸材発見です。この瞬間、おいでハイファイヘブンリーデイ、君とハイファイホールハッピーフェイス。何かいド迫力ボイス、ソウルフル中学生を発見。いや、音楽関係の方みんな神戸行った方がいいですね。スカウトしにすごい。